讃岐うどんに木綿豆腐、玉ねぎ2個と豚バラ薄切りカルビです。乾いたほうのきです。肉を臭いです。
うん。あ、まずい。よいしょ。よし。うん。あちゃちゃ。あちゃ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 ちゃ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 。あちゃちゃ。あちゃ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 。あちゃちゃちゃ。あちゃちゃちゃ。うわちゃ。あちゃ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 。あちゃ。うん。うわ。カルビです。これ、いやー、3人前食いました。いや